さすがは草薙か。手強いな。破損微細。戦闘続行します。自称兵器を探知。貴様、ノエル・バーミリオンか。ジンキサラギ、何をしに来た？邪魔だ。どけ。何？聞こえなかった。邪魔だからどけと言ったんだ。これは僕の敵だ。貴様の手に負える相手ではないぞ。これは僕たちの戦いだ。過去の亡霊が出しゃばるな。出しゃばるな。言うようになったものだな。雪姉さん、気象か。対象の戦闘レベルを SS と認識。 SS だ、別に SS だ。最大攻撃耐性維持。来い。The Wheel of Fate is Turning リベル1アクション。カウンター。せっかじ光剣。カウンター。カウンタ剣。飛翔剣、吹雪、いたちー。カウンター。飛翔剣、示し落ちて。飛翔剣、飛翔剣、いた無駄。無駄。カウンター。崩れて。カウンター。剣。壁。落ちて。示し。カウンター。カウンター。あ、滅べ。やれ。剣。かけて。这真的呀？那好像这地人啊。カウンター。カウンター。飛翔剣、衝撃。遅い。OK やるよ。はは。変強な。確かに手強い。さあ、戦闘続行。戦闘続行。うわ。切り裂け。やはり無理か。手を出すな。これは僕たちの戦いと言っただろう。対象の攻撃レベル低下。まだだ、まだだ。無駄。か。黒き者か。遅いよ、兄さん。ああ、物陰でてめえがやられるのを待ってたんだわ。ひどいな、兄さんは。あ、やった。ま、いいや、てめえは下がってろ。おい、おめえ野郎、このバカを頼む。このバカ。よろしくね、英雄さん。どけ。どうけ。さてと、対象ブレイブルーを処。ノエル、このバカが。たく、そんなわけのわかんねえもんになり下がりやがって。草薙？神殺しの剣？ざけんな。てめえはノエル・バーミリオンだろうが。対象精神波長不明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 。お前、俺と話がしてえとか言ってたな。別に何でもないです。ただ少しお話ししようかなって思っただけで。あん時は悪かったな。分かった。話ぐらいしてやる。対象内に未確認エネルギー確認。その前、そのクあ、やっソくた。だらねえ野郎にぶっ壊してやる。一毛毛还是あれかかってこい、この大バカ野郎。The Wheel of Fate is Turning リベル1アクション。
愚かカウンター落ちてカウンター剣天の幅や滅べ我靠，这上来了！カウンター滅べカウンター哦，所以我打脸。リベル2アクション一张给，哦哟，给点，真香！ブラックオンスロート。我靠，所以。我告诉你啊，竟然开大绝，松啊！告诉你。私は憎い世界が私を憎で、どうすりゃいいんだ。残念だけど正直あの状態になってしまったらもう助けることはできないわ。なんだと。なんか方法はねえのかよ。私だって神ではないの。もうあの子は精錬されてしまっているのよ。それぐらいあなたもわかるでしょ。とにかく最悪の事態になる前にあの子の魂を砕きなさい。今それができるのはあなたのブレイブルーだけよ。ブレイブルー。これが詳しいことは後。ブレイブルー本来の形が鎌ならあの子の魂を内部から砕けるはずよ。多分それがあの子を救う唯一の方法。つまり殺せってことか。私は人間じゃない。人形うるせえ。人間じゃねえ。それがどうした。俺も作られた体だ。魂だって誰んだかわかんねえ。それでも俺は人間だ。イデア機関接続反転。おいノエル、少し痛えだろうけど我慢しろよな。目を覚ましやがれ、このバカが。ったく手間かけさせんじゃねえよ。